まあ、自分は小さい時からサッカー始めて、もうずっとサッカーに育てられてきたところがあったので、まあ、学生サッカー最後の大学生になった今、本当にサッカーに恩返ししたいという思いで、クリニックを始めてきました。今まで自分たちが続けてきたクリニックが、こうやって FC 今治さんを呼べるような規模感にできたっていうのは非常に嬉しかったと思ってます。2球だから、ん ?OK、2球ね。一見ピッチ外の活動はチームの成績などに関わらないかと思うのですが、なぜこのように熱心に取り組まれるのですか？そうですね、上智大学体育会サッカー部は、まあ、関東に所属しているわけでもないですし、なんかこれといった特徴があるチームでもないというところで、じゃあどうやって愛されるチームになるかというところを考えたときに、まあ、人の役に立ちたいという思いが始まって、まあ、千代田区に住む子どもたちにサッカーの場所を提供したいなと思いました。お疲れ様です。お疲れ様です。昨シーズンから続けて実践しているサッカークリニックについてどう思われますか？そうですね、サッカークリニックって、まあ、僕たちはサッカー部で、まあ、試合の勝利を目指して日々取り組んでいるんですけど、まあ、そのサッカークリニックっていうのは試合の勝利には直接結びつかないんですけど、まあ、サッカークリニックを通して、まあ、千代田区の子どもたちだったり保護者の方と関わる上で、やっぱりその自分たちがサッカーできてるのは当たり前じゃないな、千代田区の人たちにそうやって支えられてサッカーができてるんだなっていうのを実感するので、やっぱりこういう機会があって自分のサッカーのモチベーションにもつながるので、ありがたい機会だというふうに考えております。はい、ありがとうございます。今日のクリニックの子供たちどうでしたか？はい、まあいつも通り結構可愛い笑顔を見せてくれて嬉しかったっていうのと、やっぱり僕たちも子供たちも共通することとしてサッカーが好きっていう気持ちが共通してて、やっぱりその気持ちだけで、まあ、人は繋がれるんだなっていう部分を感じて、すごいサッカーの凄さ、重みっていうのを感じました。こんにちは。こんにちは。今日参加してみてどうだったかな？楽しかった。楽しかった。今日誰と戦ったのかな？メガルさんと、本当のサッカー選手。本当のサッカー選手、そうか。どうだった？楽しかった。楽しかった。今日参加してみてどうだったかな？コーチと一緒にやることができてとても嬉しかったし、初めて J リーグの人と戦えたことが嬉しかったです。お、ありがとう。お疲れ様です。お疲れ様です。サッカークリニックを始めたきっかけは何ですか？はい、女子サッカー部として何か社会貢献の活動を探していたんですけど、その時にホームページに千代田区の子どもたちが結構コンクリとかのグラウンドでよくサッカーしてるっていうのを見つけて、できれば上智大学が今使っている大学の隣にあるブランドを貸し出して、こう一緒になんかサッカーと交流ができたらいいなと思って始めました。クリニックを始めるまでに大変だったことはありますか？はい、クリニック始めるときがちょっとコロナがかなり重なってたので、なかなか企画はもうできてたんですけど、1年半ぐらい開催が遅れてしまって、で開催するにしてもやっぱ子供たちの体調管理の面とか、あと大学に僕たちが感染して大学に感染してしまうとか、そういった感染のリスクをいろいろこう削減するために体調管理のシートとかいろいろ作ったんですけど、そういったこうなんてそういうコミュニケーションを千代田区の方とか大学の方とかとすごく何回も取ったので、それがかなり苦労したことかなと思います。はい。これまでで大変だったことはありますか？はい。上智大学のグラウンドは土のグラウンドなので、天気によってせっかく準備したのにクリニックが開催できないっていうこともあったりとかして、まあどうしようもない部分ではあるんですけど、そういった部分で結構大変だったなっていうようなことがあります。一昨年から続けてきたクリニックですが、何か大変なことはありましたか？まあ、年度初めに本当に子供たちが来てくれなくなって、でその時に、まあ、自分たちは人のためにやってるって思ってたのに、まあ、人が来なかったところで、まあ、ちょっと悲しい気持ちになったんですけれども、まあ、誰かに求められてるってことはずっと思い続けてきたので、その思いを信じて、まあ、集める活動をしたりとか、そういう努力を経て今多くの方に来ていただいてるってところで、まあ、乗り越えられてよかったかなというふうに思ってます。これまでなかなか子どもたちが来てくれないということがあったり、毎回次のクリニックをさらにいいものにしていくために、フィードバックなどを通して改善を重ねていくことが難しかったです。ただ
毎回子供たちが楽しそうにサッカーをしてくれている姿を見て、とてもこちらも嬉しくなったので、より、次をもっと良いものにしようと頑張ることができています。クリニックに対しての思いを教えてください。そうですね。自分は小さい時からサッカー始めて、もうずっとサッカーに育てられてきたところがあったので、まあ学生サッカー最後の大学生になった今、本当にサッカーに恩返ししたいという思いでクリニックを始めてきました。今後の展望を教えてください。そうですね。現在は千代田区の子供たちを対象にやっているんですけれども、まあこのようにサッカー環境の乏しさに困っているのは千代田区の子供たちだけではないと思っているので、本当に規模を大きくして千代田区以外の子供たちにもこうやって手助けできるような活動ができればいいなというふうに思ってます。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では最後に、クリニックが部だけではなくて千代田区、またそれ以外にも何をもたらしていけると思いますか？はい、サッカークリニックによって、やっぱ今コロナとか、まあ、あとはあまりこう外に出る人が少なくなっている中で、こういろんな子供たち、まあ子供たちが対象ですけど、いろんな子供たちが、この子供たち同士でたくさんのまあ交流を図れるってところと、あと未経験者も OK にしているので、かなり、まあ今サッカークリニックを引っ張っていっている土井から、かなり未経験者も増えているって話を聞いているので、未経験者でもこうサッカーを通じて、なんかいろんなこう、交流を図って、心と心の対話だったりとか、まああと男女関係なくサッカーをできているってところもかなり見受けられているので、まあそういったこう、なんていうの、新たなこう、情緒的なこう心の価値みたいなところが、すごい、今後の未来で、なんだろう、今後の未来でかなりこう、結びつきが強くなっていくようなものになるのかなと思います。はい、ありがとうございます。